クミノリは嫌？嫌なんかじゃないさ。さやさえそれでいいのなら、僕だって。クミノリ、大好き。
お時間を取っていただいてありがとうございます。いいのよ。あなたたちみたいな人が来てくれたのは私としてもありがたいところだし。はじめまして、崎坂文則くんの主治医の丹保です。文則の友人で殿浩二と言います。彼女は筑波よう。崎坂くんの件について話が聞きたいっていうことだけど、それは私の方でも同じでね。はあ。彼、一昨日の診察に来てくれなかったのよ。留守電に入れた伝言にも返事がないし。彼、学校ではどんな様子？どうもこうももうめちゃくちゃです。事故の前とまるで人が違ったみたいに見えます。僕たちもいろいろと、そのどうしていいかわからなくて、それで今日は先生の話を伺えたらと。あなたたちも医大生？え、はい。彼のカルテ見てみたいと思う？見せてくれるんですか、そんなもの。そう思った人がいるみたいなのよ。それも病院には無断でね。一昨日の晩、この病院に誰かが押し入ってね、保管庫から崎坂くんのカルテを盗んでいったの。本当ですか？まああなたたちは無関係そうね。ちょっと安心したわ。当たり前です。でも犯人は崎坂くんの容態に興味があるか、それとも彼の治療気力を消したかったのか、いずれにせよ彼に関わりのある人間としか思えないわ。はあ。あなたには他に心当たりはない？崎坂くんの知り合いでそういうことをやりかねないような人。知り合いだか何なのか自分にもよくわからないんですが、多分医者か医学関係の人で、鴎外っていう。